レックスが作った障害物コースが楽しみで仕方ないぜ。俺様がやっつけてやる。この俺が最高速度でいただきだ。ゴールラインを最初にまたぐのは私だよ。このビッグフットも、おっとっと、今のタイヤどこから来やがった。僕の答えは一つ、これはジラの仕業。危険が迫ってる。急いでメガレックスに知らせた方がいい。ゴリラがコースを塞いでるって。勘違いするな、タイガーシャーク。こいつもコースの一部さ。一番手強い難関はそのゴリラだ。ちょっと待て、メガレックス。お前がレースを仕切るのは今日一日しかないのに、クラッシュジラをわざわざ呼んだのか。この前コテンパにやられたっていうのに。そうだよね、あん時は参ったろ。おかげで今じゃすっかり俺たちの仲間になったってもんさ。どう見たってあの猿と仲間になれるわけがない。タイヤをむしゃむしゃ食べるのがオチさ。まあまあ、そうは言っても一度くらいはチャンスをあげた。いざレーススタートだ。いけいけいけ。俺のベトベトでもくらえ。こっちから行くぜ。私がきれいに片付ける。はい、負けないぞ、メガレックス。目がぐるんぐるん回る。こうなったらもうスピードよ。タフなやつにはメガタフな挑戦がいる。お前たちはミニブッケ。イエタイヤが夢にまで出てきそうだぜ。夢なんか待つ必要ない。見ろ。この俺を倒すにはもっと早く投げないとな、ノロマジ。メガレックス、障害物はコースに置いてあるもんだ。どう、攻撃してくるもんじゃない。いいからもっと根性出し。こんなんじゃ誰も楽しくない。俺は楽しい。ワーフー、楽しいレース、楽しいレース、楽しいでした。やっぱり全然楽しくない。だからうまくいかねって言っただろうが。ああ、こんなレースめちゃくちゃだよ、メガレックス。メガ級の技を身につけろってことで、見てろよ。これでこうやって簡単に。あれ、やめろ。お前たちの言う通りらしい。俺は自分にさえ手に負えないコースを作っちまった。いい方に考えれば僕たちは最高に耐えてくれた。私たちの誰も歯が立たないけど、みんなの力を合わせればきっとなんとかなるはずだよ。その通り。誰かがゴールラインをまたげば全員の勝ちだ。賛成よ。燃えていこう。機械のサルコ、かかっておいで。俺たちが止めようとしても無駄だ。もっと強烈なパンチを食らわせてみろ。そろそろ疲れてきたはず。楽しさ2倍。2でフィニッシュ。ベトベト野郎を倒した。手ごわかったな。チームワークだ。二度とこんな無茶はしねえって約束する。苦労したけど、みんなで力を合わせてあいつを倒せてよかったよ。だよね、見事なコースだったろ。もう一度挑戦したい奴はいるけ。Oh yeah! Ha!
飛ばしたな。けど俺が丸太投げ大会のチャンピオンだ。よっしゃ、新記録だ。あっだけな、俺が塗り替える。見てろよ、ダイナマイト。気をつけろ。あいつらどうした？いいライバル同士だ。それより仲良くしててほしいもんだ。俺に勝ちたいならもっと一生懸命やらねえとな。そうか、なら全力を振り絞るさ。ロケットなんてどこから。羨ましいか。うわぁ、まさか空を飛べちまうとは。おい、今のはなしだ。ロケットはダメよ、モトザウルス。タイガーシャークを助けないと。こういうレスキューは私の務め。消防車が空飛ぶトラックを助けるの。今迎えに行くから待っててね、タイガーシャーク。ああ、ロケット全部使われた。下にいるやつはどけ。おっと、ここはどこだ。このキラキラした水晶はなんだ。この泥沼から抜け出せたら。ガソリンがなくて誰かの腹が鳴ってんだろう。怖がらないで、乱暴者のさかなクン。燃えてるこのファイブアラームが助けに来た。はしゃぐのは俺をこの沼から無事引き上げてからにしろ。どうして？ここは俺たちの他にも何かいる。じゃあさっさと行かないと。自分がピンチから抜け出せてないでしょ。食物連鎖の頂点に立つ最強の者同士だ。強くて自信満々でイケてていつだって負け知らず、根はひょうきんなはず。それで私が助かるの？俺が言いたいのは、この巨大ワニみたいにデント構えてどっしり堂々としてろってことだ。でも私は巨大ワニじゃない。ああ、お前はモンスタートラックだ。サイレンがあるんだからそれを使え。急いでくれ。体がどんどん沈んで泥のせいでアクスルが痒くなってきた。タイガーシャーク、あなたを泥沼に沈ませたりしないから。さあワニ君、パーティーだよ。一気に走れ。ゴーホットボール。燃えていくからね。ファイブアラーム、その調子だ。急いでくれ。なんだかこの水晶がギラギラしてきて不気味で仕方ねえ。泥沼でバスダイブよ。タイガーシャークに聞こえたかな。おい、助けてくれ。忘れるな。今行く。はい、これならスリップしないはずよ。いいぞ、登れる。いたぞ。俺なしで泥んこの沼に来たのか。泥といえば俺だろう。おい、見ろよ、タイガーシャークがでっかい水晶みたいにキラキラ光ってる。タイガーシャーク、泥の効き目がタイヤに出たみたい。すごいじゃない。タイヤの数が6になっただと。ヒュッフー、6輪車になったぞ。もっと、もっと。どこかに行くの？これは予想外ね。やめて。大したもんだぜ、ファイブアラーム。一体どうやって？簡単よ。デント構えてどっしり堂々としてればいいの。自分が世界最強みたいに。よくわかってるじゃねえか。俺にもそういうタイヤが欲しいな。じゃあ戻ってあのワニと戦う？いや、結構だ。今はね。前に出てくるんじゃないぞ。よっしゃ。もう頭がガンガンする
ぜ。試合が始まる前だってのに。俺のボンネットは岩にも負けねえ。見てろ、俺だったら楽勝だ。やめとけよタイガーシャーク、僕たちだって岩は得意。レースエースは岩が得意だって。俺たちにはかなわねえ。でっかいタイヤででっかく勝つぜ。ついてくぜタイガーシャーク。おはかかんだぞ。よっしゃ、ふふう、勝ちは目の前だ。デモダービー、あと少し敵のゴールが決まったらタイヤが落ちて負けだぞ。まるでどでかい岩だ。いいいい、みんな挽回するよ。守備の組はタイヤを守る、攻撃の組は敵のゴールを嫌ってほど攻めるんだ。うん、うん、うん、チームギャバしてやる。デモダービーをマークしろ。このファイブアラームに任せて。助けに来たぞデモダービー、俺に渡せ。燃えていくよ。ちょっと何さ、放水成功ファイブアラーム。ここからは任せろギャングスター。またかよ。俺を怒らせると怖いぞ。また一かじり勝ちに近づいたぜ。いいか、出しゃばりのサメ野郎、負けるのはそっちだ。おっと、ヘッタンタン。おい、気をつけろ、そこだ。俺に回せ。モタザルス、ノイ。俺がかじってやる。六輪車の威力で。用心しな、ギャンクスターが来るよ。ビッグフット左だ。貴様らの負けだ。一発お見舞いと。よしいぞ。さあビッグフット、巻き返そう。早く挽回したいぜ。みんな行くよ、ぶつかってやる。渡すよビッグフット。ライドマイクが危ないだろ。飛ばすぞ。ライノマイト、チームワークを忘れたの？さあな、俺が聞きたいぜ。俺がかじり取ってやる。できんのか？モトサウルスのアシストか？やるじゃないかライノマイト、もっと頼むよ。任せとけ。飛ばすぞ。バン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 。クラッシュをクレイ。こうしてやろう。よし来た。飛ばすぞ。ライノモンスターに回すよ。いよいよだよ、あと1点で勝てる。ライノマイトはついてるだけ、俺に岩を回せばこっちの勝ちだぞ。ベトベトにしてやる。じゃないよ。誰かあいつを止めて。手遅れだぜデモダービー、勝ちは俺たちがもらった。苦しくくれ。嘘だ、タイヤが2本増えたのにこれが精一杯かよ。最低。ライノマイト。そんな、勘弁してくれ。何か言ったか。トロフィーゲットだ。よく頑張ったよな、ものすんげえタイヤで。勝ちは逃したけどな、でもいつか追いつく。あんたがいなけりゃ勝てなかったよライノマイト。チームには欠かせないメンバーさ。バババブーン。にゃはははは、俺はスターだ。あのドロンク野郎、何をはしゃいでやがる。にゃはははは。
っぱりわかんないけど楽しそうだよ。ドロンコボード、みんなの新しいスポーツ。今度のキャンプクラッシュはこのゲームで勝負よ。3種類の坂のうちどれを滑るかはそれぞれの自由だけど、どの坂もドロンドロリャンクスター。私のお気に入りのスピードスロープは一番急な坂よ。山の斜面を一気にまっすぐ滑り落ちてくの。ジャンプスロープはとんでもなくデコボコな坂よ。どこに飛び出すかわかんないんだから。クラッシュスロープは障害物だらけで、あっちこっちに体当たりしてボコボコになっちまう坂だぞ。だから私は絶対クラッシュスロープは嫌。さあトラックたち、スタートよ。一番早く降りたら勝ち。俺が優勝だ。角と牙の勝負、貴様に勝ち目は一つもない。ライノマイトが勝つ。ギャンクスター、私はスピードスロープで一気にゴールインよ。俺がジャンプスロープで先に降りてゴールで待っててやる。勝負よ。バババッボー。おい、その程度で俺に勝てるとでも。俺様に手出ししたな、この角をくれ。ちょっと横入りしないでよね。バババッバ。スピードスロープに行きたいのに。おい、気をつけろ。俺がビリか。こうなったのも全部ライノマイトのせいだ。ジャンプスロープで。やっへー、おいしいゲームさ、ジャムや。ピーナッツバターみたいだ。イエーイ、イエーイ。ビッグフットはスピードもビッグだ。ビッグスピードには負けるぜ。気をつけろ、レースは終わっちゃいないぞ。このレースまだ終わらないの？ぶっ飛ばそうぜ、ライドマイトさ。私は速い車よ。クラッシュスロープを滑る予定はなかった。素人みたいなこと言って、モンスタートラックだろ、なんだってできる。こればっかりは無理だよ。自分なりのバババブーンを見つけろ。ババーバー、うわ、主人よ、ファイバーラム、バーバーバー、燃えていけ。水のジェット噴射とはやるな。勝てば優勝間違いなし。俺のな。まだ決めるのは早いぜ。見ろ。こりゃ一体どういうことだ。ようこそ、ヤンクスターの宝探しへ。
宝石を一番多くぶっ潰したやつの勝ちだ。俺が自慢のタイヤでぶっ潰してやる。俺が自慢の角で叩き潰す。口喧嘩してな、私は燃えていくよ。頑張れよ。うずうずするぜ。逃げても無駄。メガ攻撃。これは恥だぜ。それが何さ。最初の宝石は私が。ベラベラ喋ってる暇があったら潰すってんで。ゲックした。どうなってんの。よっしゃいいとこに現れたな。僕がいただきます。このライノマイトがね。いや俺のだ。そんな、あんなの横取りだぜ。誰も俺にはかなわねえ。こいつは愉快だ。ギャングスターは俺たちに全然勝負させねえ。私の宝箱よ。俺がガブッと行くぜ。何も見えねえ。潰したら承知しねえぞ。はあ。よっしゃ、またギャングスターの得点だぜ。宝探しなんて楽勝だ。もう限界。そろそろあのふざけた野郎を懲らしめないと。何考えてんだギャングスター。俺たちに恨みでもあるのかよ。お前たちにも見せてやりたい。宝石めがけて必死に競り合ってるところを俺に横取りされた時の顔。最高に笑えるぞ。みんなが楽しんでなければ笑ったりできないはず。間違いなくみんなはちっとも楽しんでなんかいないよ。こいつのプラグを抜いちまおう。そしたら二度とやらないはず。俺が先に宝石を見つけた。あんたが自分で隠したからだろ。最初から勝負が決まってるんじゃゲームじゃねえ。時間の無駄だ。謝りゃいいんだろ。楽しみすぎてすみませんでした。でもまだ全部終わったわけじゃねえ。俺が潰してない最後のお宝が残ってる。そいつをゲットしたやつの勝ちだ。どこにある。湖の底。そんなのずるい。モンスタートラックは泳げない。このタイガーシャークなら泳げる。俺が怒ると怖いぞ。タイヤを近づければ絶対にあの罠にかかっちまうな。そうだ、オレンジ色のテトラ水晶。おお、ぶっ潰したくてたまんねえぜ。悪いなギャンクスター、俺がヒレで潰す。タイガーシャーク、やめろ。宝探しは俺の勝ち。すげえ、タイガーシャークは優勝して島をぶっ壊しちまった。地震が来たみたい。ギャンクスター、あの水晶はどこから持ってきた。どうでもいい看板が並んでる不気味な洞窟からだ。禁止とか呪われたとか宝石を壊すなとかな。つまり宝石を壊したせいで俺たちみんな大ピンチに巻き込まれたってわけだ。まずい。やっぱギャンクスターのプラグを抜いときゃよかった。やばい、場所を見つけないと島に飲み込まれちまう。ババオトーン。岩盤に急ぐのよ。気をつけろ。
どうのっていたよな。山が私たちの方へ迫ってくる。うわあ、危ねえ。戻れ。で、みんな無事か。私たちは無事だけど、そこまで登ってくのは無理そう。俺たちが岩を砕いてそっちへ降りる。ライノマイト。この岩全部砕くってのか。そんなのできっこねえ。他のみんなはどこだ。助けてくれ。大変だよ、あんなとこにいる。おい、こいつまずいぞ。今助ける。任せろ、俺は行く。やめろ、危険すぎる。難しいレスキューにはプロが必要だ。ファイブアラーム。レスキューといえば私の出番よ。すげえグラグラしてるぞ。踏ん張って。そこには行けないけど、発射させて助けてあげる。今なんて言った。ブレーキをかけろ。タイガーシャーク、あなたは大きな岩をあの岩盤に落として、私たちは3台を下でキャッチする。それでいこう。岩を探す。いや、俺が探す。いや、俺が探す。力を合わせてくれないと、僕らはここに取り残される。それどころか、落ちて粉々になるだろ、ボーンシェイカー。ボーンシェイカー、探しに来い。私を探しに来い。さあ、こっちだ。ボーンシェイカー、何してる。探しに来い。冷静さ、下がってバランスを取れ。私を探しに来い。私を探しに来い。ボーンシェイカー、目を覚ませ。どうなってんだ。わからないけど、なんだか不気味でゾクゾクする。みんないい？とにかくこのシートをピンと張るの。ここに落ちるなんてイケてる。すげえイケてる。泥だらけの場所でこれでトランポリンしようぜ。仲間を助けるのが先だろ。そうだな。でもその後これで。下は準備万端よ。上はどう。バッチリさ。見てろ。タイガーシャーク、ライノマイト。ああ、こっちへ押せと言ったろ。ダメだ、こっちの方がいい。お前のキャブレターには何が詰まってんだ。いきなりなんだ、何が言いたい。実は俺はビビってる、お前があんまりイケてて。エンジン全開にしたのさ。六輪でかっこよくなったお前が羨ましくてな。そうか、でもお前の角も見事なもんだぜ。言っとくが、山の空気のおかげか。2台がまるで友達みたいだ。友達？俺たちが？まさか本当か？タイヤタッチ。タイヤタッチ。お二人さん、あたしたちの友達が粉々に潰れてもいいの？助ける気はあるの？ボーンシェイカー、動くな。アイブアラーム、頼むから急いでくれ。やろうぜ、相棒。ライノファイト。岩だ。危ない。ここはどこだ。大成功。ナイスアイデア、みんなありがとう。今回は誰の優勝だ。そんなこと考えてたの。せっかくレスキューを成功させたのに。いい加減にしろ。みんなで頑張ってきたろ。これが友情とでも言うのか。キモい。その通りさ、キモいからイケてんだ。おい、ボーンシェイカー、なんとか言えよ。私を探せ。ボーンシェイカー、受けて立ってやる。チャンピオンカップ決勝戦。今日のレースで今年のトロフィーは誰がゲットするか決まるぞ。レース日和だぜ。
それを言うなら優勝日和だ。最高の日だぞ。俺の土ぼこりを浴びられて。ギャンクスター、エネルギー満タンのスーパーループを早くクリアしたトラックが優勝へとスーパージャンプできる。ループのアクセルアームのパワーに注目だ。おっと、髪の毛を切られるとこだった。タイヤが多いタイガーシャークが猛スピードでぶっちぎるのか、メガレックスが史上初の連続優勝か、それともボーンシェイカーが正規の番狂わせで初めてチャンピオンカップを手に入れるのか。正規の番狂わせだと。ああ、その通り。ボーンシェイカーは一度も優勝したことがないが、ずっと頑張り続けてる。そこがキュートでたまらない。キュート？俺がキュート？俺がどれだけキュートか見せてやる。よっしゃ。ボーンシェイカー、でも怖いサメが近づいて先頭の座をガブッといただくぞ。せいぜい精一杯頑張れタイガーシャーク。すぐ後ろはこのライナマイトだ。痛いともメガショックをくらえ、潰してほしい。またこのザマか。先頭を奪われちまったぜ。うん、ついてないね。次は勝てるさ、ボーンシェイカー。シーズンを締めくくる最後のレースだぞ。君なら勝てる。なんだって？誰なんだ？君は今からでも勝てる。勝ちたいか？ああ、けどどうやって？君はただ私の言う通りにすればいい。あんたの言う通りにするんだな。道をまっすぐトンネルへ向かえ。まっすぐ向かえ、トンネルへ。パワーの光の後をついていけ。はあ？パワーの光だと？パワーって何の？おお、これがパワーの光か。こいつはすげえ。いいぞ、もっと早く。いいぞ、もっと早く。気をつけな、私は燃えてるよ。あのループを通れば優勝だ。ボーンシェイカーの優勝。ちょっと何すんの。ふざけんじゃねえ。無理だ、諦めろ。ぶつかれ今だ。ぶつかれ今だ。おい、さあさあ行くぜ。ぶっ潰すぜ。ついにやった。感心したぜボーンシェイカー。みんなありがとよ。ついにバババブーンと勝ちを取るやり方を見つけたな。見事栄冠を射止めたトラックはこちら、ボボボボーンシェイカーです。優勝おめでとう。ありがとうよアナウンサーさん。初めて優勝カップを手に入れた感想はいかがかな。もっと勝つにはパワーをつけるんだ。私を探しに来い。私を探しに来い。すぐ目の前にいるけど。あいつが答えたインタビューの中で一番良かったぜ。ボーンシェイカー、なあ、大丈夫か？私を探しに来い。一体どうしたんだ？私を探せ。ボーンシェイカー止まれ。待ってくれ、僕の頼みだ。そのまま進め、ボーンシェイカー。私が君を勝たせてやる。なあ！ボーンシェイカー、僕が助けてやる。進め。ここはどこなんだ？大昔からの砦だ。その声、俺をずっと呼んでたのはあんたか？そうだ、君に見つけてもらうためにな。どういうわけで？君を勝たせるためだ。もう勝たせてくれた。レースの話じゃない。もっと偉大な勝者になり、トラック界のモンスターになるんだ。どうやって？私を自由にしろ。火事はどこよ、SS。みんなの安全を守るのが僕の仕事だ。ボーンシェイカーは何かおかしい。
ああ、俺も嫌な予感がする。泥沼にはまれそうだぜ。泥沼にはまるのが楽しいとは限らないんだよ、ギャングスター。これは楽しいかも。もう一度、もう一度、よし、こんなところにいちゃダメだ。ここには大昔の悪の化身が宿ってる。面白い。面白くない。ボーンシェイカーは思ったよりまずいことになってるのか。扉を壊すんだ。楽勝だったぜ。こりゃ目が不気味だぜ。もしや歓迎パーティーか。スケルサウルス、ビッグフット、ボーンシェイカーに何をしやがった。俺ならここだ。無事なのか。もう絶好調だぜ。だが今よりもっとすごくなる。どういうことだ、ボーンシェイカー。俺たちをレベルアップさせてくれる。いい話だぞ。キャンプクラッシュの目的はお前たちの成長だが、モンスタートラックの本当の意味を分かってるか。別に責めてはいない。教えてやるからついてこい。ゾクゾクするぜ。ビッグフット、こいつがお前さんが話してた大昔の悪の化身ってやつ。そうとも、スケルサウルスの言うことは一切信じるな。見ればわかる。どうせ口ばっかりでバリキチェロのヘナジもやろうと。メガレックスやめろ。お前は分かっちゃいない。なるほど、ちょっとは馬力があるようだな。言っても無駄だ、ボーンシェイカー。こういうやつは昔もいた。ただの怖いもの知らずの連中だ。だから君を選んだ。生まれ変わることの大切さを分かってる。やつの話を聞くな、ボーンシェイカー。俺たちを助けようとしてる。もっとパワーをくれるんだぞ。優勝したいのは分かるが、これは間違ってる。なあ、こいつらはただ反対するだけ。行こう、ボーンシェイカー。はあ、そうだな、スケルサウルス。さっき馬力と言ってたが、たっぷりご覧に入れよう。ボーンシェイカー、いくら。めちゃくちゃ怖かったね。俺のヘッドライトにシミでもついたか。それとも石が動き出したのか。すぐに止めてやる。ブレーカー。おい、見た目より手ごわいな。かなり手ごわいぜ。体当たり合戦はまだ続くよ。ライノマイトの隠れ身の作戦だ。よし、吹っ飛ばすぜ。バババババ。派手に生きろ。ハーバにクラッシュ。角が危ないだろ。おい、バカな真似はやめとけ。この石頭め、俺みたいなモンスタートラックに勝てると思うな。いい気になるな。メガレックスは絶対従わねえぞ。やめときなよ、相手が強すぎる。よう、ガチンコで俺の怒りを見せてやる。さすがタイガーシャークだよ。まさに野獣の怒りだったね。ギリギリ間に合ったけど、
遅れても来てくれてよかったぜ。それでボンシェイカーは？すっかりスケルサウルスの味方なの。スケル誰だと？レイセースが仲間で追いかけたら石像が動き出してもうめちゃくちゃ。ちょっと待った、ここに大昔の悪党トラックがいるっていうのか？聞いたことないぞ。知ってるものは少ない。ビッグフットの昔話か。楽しくなってきたぞ。遥か昔、俺がちゃんとタイヤを履けない頃、この島は危険な場所だった。部族間の争いが絶えず、全てを支配したいと考えたスケルサウルスは、島のテトラ水晶のパワーを武器として身につけ、力で全てを打ちのめ、パワースマッシャーに変身した。おお、パワースマッシャーか。この昔話は俺の想像以上に面白いぜ。スケルサウルスに対抗するには、全てのモンスタートラックが力を合わせ一つになるしかなかった。トラックたちはスケルサウルスの力の元を奪い、地下深くに閉じ込めた。だが、奴は戻ってきた。やるな、スケルサウルス。ちょっと、あいつは悪者だよ。まあ、そうとも言えるな。危なかった。なんで仲間たちは話を聞かないんだ。今に聞くようになるさ。君は連中より賢いし使える。おお、そりゃどうも。まずは腕力が必要だ。クラッシュしろ。とっとと逃げないと。いや、やつに会いに来たんだ。ここで待て、動くなよ。お見事。ふは、呪い。その程度で精一杯か。情けない。思ったより簡単だったな。何かをぶち壊したくないか。何をする気だ。クラッシュジラがテトラ水晶を取り出してくれる。君は応戦。ボーンシェイカー、目を覚ませ。そこにいるのは君の仲間じゃない。いいか、みんな、この対決はパワーとパワーのぶつかり合いだ。俺だって負けないパワースマッシャーだ。パワーアップしたスケルサウルスを倒すには全員がパワースマッシャーにならなければ。俺は粘っと粘ってやる。ババーンと水晶を勝ち割るぜ。出発だ。ここは島の中でも手つかずの場所で。それに危険がいっぱい。なあ、その通りだ。気をつけて進め。近づいてきたぞ。今のは何者だ。あっち行け。しょうがないな、あと1回で終わりだぞ。やれやれ。こいつはなんだ。勝手に俺の後をついてきた。自分で自由に転がれる石のタイヤ。スケルサウルスのスパイかもしれない。スパイじゃないさ、遊んでほしいんだ。うわぁ、スパイより石のペットって感じだな。ペットとも違うけどな。ウィリーって呼ぼうよ。名前なんかつけるのか。ペットには名前がいる。俺のペットじゃないぞ。うわぁ、なんて可愛い。確かに可愛いけどな、ウィリー。それより、どっちへ進む、ビッグフット。両方だ。ママ、両方の道ってどういうこと。古い鉱山は2つある。手分けした方がチャンスが増えるからな。メガレックス、ライノマイト、ファイブアラームは右。残りは俺についてこい。なあ、もう押すのやめてもいいか。パワーの
気配を感じるぞ。どんどん強くなっていく。着いたぞ。テトラ洞窟だ。こいつは見た目以上に重かったぜ。ご苦労だった。ここからはクラッシュジラが働く。行け。そうか、さすが利口だな。で、俺たちはどうすりゃいい？行き当たりばったりにジャングルを走り回ってちゃダメ。それは確か。そんな計画は立ててねえ。そんなの分かってる。二人とも落ち着け。喧嘩はスケルサウルス相手にやれ。その通りだな。怒鳴ったりしてごめんね。そのくらい何でもないさ。迷子にしちまってすまない。謝らなくていいよ。どっちを見ても同じジャングルだもの。ビッグフットの地図があれば。地図なんて大げさなものはいらねえぜ。そうさ、地図なんて俺たちに必要なのは岩だけ。そういう情熱は大好き。でも言ってる意味が分かんない。歩いて。何なの？岩だ。同じところを回ってる方がまだマシだ。でっかい岩だ。地平線の上のアイスを目指してまっすぐ進めばもう迷わない。目印を見つけて道しるべにする。明暗だよメガレックス。ただ問題はジャングルの道はまっすぐじゃないってことだ。道だと？恐竜に道なんかいらねえ。すぐして吠える。しっかりついてこいよノロマども。俺にはいまいちピンとこねえが。今すぐ行くよメガレックス。うまくいくよう祈るぜ。せっかくのヘドロなのにまるで風呂そっくりじゃねえか。飛び込む気がしねえや。なんであんなところに小屋が？昔の消防署だ。うわ、火事だ。うわ、顔があるぞ。どうなってんの？炎の妖精、水晶のパワーに引き寄せられてくるやんちゃな暴れん坊だ。負けないよ。バンパーにタンコブができちゃったみたいだ。手当てしてあげようか。火の玉で。なんかいい手はねえか。隠れるんじゃなくて。ここにいちゃ無理だ。出ておいでって誰でもいいから。ファイブアラームがいたらでっかいホースで消火できるのに。怪我はさせないって約束するよ。これは何の真似さ。外してるじゃないか。ほら、その岩を爆破する前に出てくるんだ。こんなことやってらんねえ。テトラ水晶を見つけたければ言う通りにするしかなさそうだ。いいぞ、出ておいで僕のトラックちゃんたち。この通り出てきたよ。やっ。争うつもりはない。テトラ水晶を探しに来ただけだ。おお、テトラ水晶か。残念、もうない。バイバイよ。それが本当なら、なんであんたがここに？そうやって何か聞き出す気だな。気に入らない。じゃあ私は話そうよ。おお、素敵なトラックの素敵な罠か。引っかからないぞ。失敗だ。そうやってからかいやがって。本当は俺たちと仲良くしたいんだ。そうか。みんなさっさと行こうぜ。こんなことしてたって退屈だし、ちっとも面白くねえ。このまま引き下がれない。ボンシェイカーを助けないと。確かにその通りだ。俺だって本当は嫌だ。からかわれたからって諦めるのは心残りだ。帰りたくないさ。この妖精を一人ぼっちにして行きたくはないんだが、わかるな？確かにお前さんの言う通りだな。了解。
邪魔してすまない。楽しく過ごせ。どこ行っちゃうの？待って待って、置いてかないで。峡谷の端にあるんだ。やっぱりな。お手柄だよギャンクスター。いい子だね。助かったぜ。もうずるいよ。あった岩だ。よし着いたな。どこか知らんが。おお、やったねメガレックス。きっとここにパワースマッシャーの水晶があるんだよ。っていうか水晶があった場所だ。もうない。ああ、誰かが持ってったんだ。いや、食ったのかも。うまそうで。変なこと言ってるぞ。よし、作戦変更だよ。水晶を持ってったやつを追いかけて取り返そう。足跡をたどって。けどやたらとあるぞ。考えるな。ただやりゃいいんだ。半分もたどったらガス欠になっちまう。黙れ。島で一番強い恐竜はスケルサウルスじゃねえぞ。何が言いたいの？潰してやる。考えずにただやりゃいい。そう言っただろ。潰して吠えるメガレックス。落ち着きなよ。潰して吠えるワイブアラブ。潰して吠えるって。飛ばしすぎだってば。危ない。メガレックス。おい、大丈夫か。水晶のかけらが。ここに残った水晶のエネルギーを浴びたせて。妙な気分だ。そわそわする。もっと強く。ちょっと平気なのメガレックス。なんだかおかしいぞ。これは水晶の行方が見える。本当？すごいじゃない。よし、それじゃあこれから俺たちを案内してくれ。でかしたぞ。よく頑張ったな。水晶をゲットしようぜ。わお、見事だろう。他の水晶よりパワーの強い水晶だ。私がこのパワーを身につけるから見てろ。パワースマッシャーの水晶、今行くよ。待った、この道どうなってるの。うわぁ、助けて。思ってた以上に愉快な連中だぜ。大失敗。前もって教えてほしかった。そう、分かったよ。気をつけて。化石の逆襲だ。いやー、でっかいな。パワーもあるぞ。次は君だ。パワーアップするなら仲間たちみんなと一緒がいいんだが。今は私が君の仲間だ。パワーを授けてやる。受け取るんだ。ああ、分かった。誰も君を止められなくなる。誰も私たちを止められない。私は二度と負けない。ようこそ勝者のお立ち台へ。ボーンシェイカーのお立ち台だ。みんな限界までスピードを出せよ。さあやってきたぞ。できるだけ遠くにジャンプしろ。超えてやるぜ。やってやる。きっと飛べる。超えることができる。やっぱりできない。また来た。
こうのチームはうまくいっててほしい。あそこで。おお、でかいな。水晶を取ったやつは逃げてったようだね。燃えるようなパワーをもらうのが待ちきれないよ。スケルサウルスもこうなるとは思ってなかったはず。ここは角のある誰かさんの出番を待て。おい、待てだと。でかいワニだ。水晶を取ってたやつは逃げてなかった。待った方が良さそう。おい、やってくれたな。友達に手を出したやつはバババブーンとタッチれる。その息だよ。ワニに乗っかるのは初めてじゃない。楽勝だよ。こういうのは初めてかも。張り出した岩がない。下に落ちる前はあったと思ったけど。見なよ、ちゃんとあった。あっちもだ、反対側にもあった。いいか、あんな細いとこウィリーだったら進めるが、俺たちはギャンクスターの言う通りだぞ。通れるのは片側一台だけだ。それじゃあモトザウルスとタイガーシャークに通ってもらう。他はその上に横向きで重なってアーチを作る。だけどずり落ちてこないのか。タイヤ同士に摩擦力が働く。へへ、適当にでっち上げたな。え、マジなのか。物理学、衝突の物理学、うまくいくってカースタントの経験でわかる。いい、このワニはパワースマッシャーの中でも最強かもしれないけど、こっちはモンスタートラックだよ。今こそ燃えていかなくちゃ。一緒に戦う。もちろんで、戦うぜ。私は左、ライナマイトは右、メガレックスは真ん中から頭を攻めて。取り戻して砦に再びパワーを与える。石のトラックの軍隊も蘇らせろんだ。最高だぜ。だがまずは君の新しいパワーを試してみよう。準備はできてる。クラッシュジラは我々にとってもう用済みだと思うが、君はどうだ。え、君の仲間を裏切ったようにいつか我々も裏切るはず。君が始末しろ。そう言われても。クラッシュジラを石器時代に送り返せ。我々を守る道はそれだけだ。確かにな。やるぜスケルサウルス。では私は細かい用事を済ませてくる。やめろボーンシェイカー、やめろ。何をやめろと。奴は理想のトラックになれるんだぞ。ボーンシェイカーを助ける。自分の身さえ守れないくせに。見てろ。おお、やった、やったぞ。また私の勝ちだ。派手に生きろ、ハードにクラッシュして。何ウィリー、反則だぞ、ずる賢いトラックめ。急がな
クラッシュしちまうぞ。行け、進むんだ。あと少しだよ。やったぜ。まさかうまくいくとは。物理学大好き。嘘、メガレックスが。早く助けないと。水晶が手に入った。何ができるか試そう。パワースマッシャーのレスキュー隊よ。ああ、お前なんか怖くないからな、巨大ワニ。それで最強のパワースマッシャーは誰になったんだ。ああ、きっとあなたね。メガ級メガレックス。僕には仲間がいる。いや、君は一人ぼっちだ。みんな一体どこだ？助けを待ってるのに。最高だね。パワーアップしたギャングスターに超ワクワクするぜ。ねえ、モトザウルスは変わらないね。パワーアップしてないのか。なんだと？中身が変わったってのか？見せてくれよ。こいつはメガモーター抜群だぜ。待ってろよ、老いぼれすっかり冴えないです。さあ、ボーンシェイカー、島がテトラ水晶のパワーにどんなふうに屈したか目の前で見せてやる。起きろ、起きろ。全てのトラックよ、奮い立て。こいつはすげえ。モンスタートラック島は私の島だ。そんな、なんと言った。ねえ、なんて言ったの。ボーンシェイカーだと。嘘、そんな。ボーンシェイカーがするはずない。あいつは闇落ちしちまったんだ。いや、何もかもスケルサウルスの仕業だ。でも、どうやって探し出せば。居場所が分かったようだぜ。と捕まえよう。いいぞ、石のトラックの軍隊とテトラ水晶のパワーがあれば、私の行く手を塞ぐ者は一人もいない。あんたの行く手なのか。君と私のだ、ボーンシェイカー。二人でよくここまでやってきたな。ああ、よくたどり着いたぜ。ああ、俺の仲間もいてほしかった。君の仲間ならここにいる。新しい仲間たちだ。私の言う通りだろう、手下ども。
よし、それでいい。誰かさんはモデルチェンジしたみたいだね。石のトラックがあんなにいっぱい。スケルサウルスを倒すにはテトラ水晶を壊すしかない。でも近づくのは思ってたよりずっと大変だよ。考えがある。モトザウルス来てくれ。他のみんなは攻撃を。バババブーン。ぶちのめすのがうちらの仕事さ。この島を再び自由にワイルドによみがえらせるんだ。キャンプクラッシュに骨抜きにされたが、ここは本物のモンスタートラックの住処だ。こいつみたいなインチキチャンピオンはいらない。レースエース、ボーンシェイカー、檻から出してくれ。スケルサウルス、どうなってるんだ。こいつとその仲間は君が能力を最大限発揮するのを邪魔しようとした。話を聞くな、ボーンシェイカー。けどこれを見ろよ、スケルサウルスはすごいことをやってる。悪者だ。だけど勝ったぞ。お前とは違って。その通りだ。トラックでもエンジンを思いっきり吹かせ、爆音を島上に響き渡らせるんだ。スケルサウルスは君を気にかけちゃいない。俺は散々良くしてもらった。キャンプクラッシュやそのルールに押さえつけられたからな。縛られてた。フェアなレースにはルールが必要だ。正々堂々と勝たないで本物の勝利と言えるか。まずい。これもあんたなのか。違う。モンスタートラック、ぶっ飛ばすぜ。イエー、ビッグに行け。ゴー、ホットウィール。全員パワースマッシャーになったっていうのか。どうやって。お前の負けだ、スケルサウルス。シャークスタイルだぞ。タイガーシャーク、やめろ。スケルサウルスを敵に回すな。こっちに来い。ねえ、言った通り攻撃してきた。やっちまえ、粉々にぶっ潰せ。ギャンク、ギャンク、ギャンク、ぶちかまそう。石のトラック対デモスマッシャーだ。派手に生きろ。クラッシュして。綺麗に片付けたらデモダービー。でも俺はドロドロに攻めるスタイルで行くぜ。よいしょ。お待たせ。クラッシュジラタイムの始まりだ。こいつを喰らえ。燃えていくよ。ベガルドになれ。お手本にしな。シェイカー、檻にいるやつを始末しろ。残りは私がやる。なんでも、レースエースは俺の友達だ。口ばっかり。また貴様か。馬力ゼロのヘナチョコやる。そして吠えろ。後悔させてやる。いいか、モトザウルス、このスーパーループをテトラ水晶にまっすぐ飛んでいける位置に合わせるんだ。タイガーシャーク、出番だぞ。ループを回って飛び魚になれ。水晶を叩き潰せ。任せろ、スケルサウルス。お前のお楽しみをガブッといただくぞ。6つのタイヤでな。テトラ水晶が邪魔するな。スケルサウルス、やめろ。俺のせいだ。どうすればいい。ボーンシェイカー、助けてくれ。でもどうやって。誰だって間違いはあるけど、いつでもやり直せるもんさ。その通りだ、レースエース。下にいると危ないぞ。よっしゃ、
助けてくれると思ってた。どうして？君を信じてるからさ。さあ一緒にスケルサウルスを化石に戻そうぜ。ビッグに走れ、ゴーホットウィール。やめろ。全部俺が撒いた種だ。水晶を叩き壊さないと。いや、テトラ水晶は僕が引き受ける。君はスケルサウルスを。ああ、喜んでやってやるぜ。もうちょっと待てよスケルサウルス。素直にこの世から消え失せろ凡人か。いいぞ、いよいよ水晶と僕の一騎打ちだ。そこをどけ負け犬め。おい、やめろ、行くんじゃない。私から逃げられると思うな。俺は負け犬なんかじゃねえ。あんたは今度ばっかりは勝つことはできねえ。君たちならできる。モンスタートラックは諦めない。みんなは僕の誇りだ。受けて立ってやる。レースエース。おお、ドロドロの苦労の中でも一番苦労したドロドロだ。ヘトヘトで倒れそう。やったね。姿を見るとみんな元に戻ったようだ。おまけのタイヤがなくなったのは寂しいが、やったな、勝ったぞ。本当か、スケルサウルス。どこにいる。うん、いや、まだ終わりじゃない。いや、完全に終わったと思うぜ。レースエースは叩き壊した水晶のエネルギーがでかすぎた。やつは終わった。そんなひどい。実にいいトラックだった。スケルサウルスには聞かなくちゃならねえことが山ほどある。聞こえるか、この老いぼれ化石。あー、みんな、やつが消えた。ウィリー、無事だったんだな。今遊ぶのか。わかったよ、さあ取ってこい。おお、あれ見ろよ、チビタイヤがチャンピオンループの残骸に向かってったぞ。追っかけてほしいんだ。今でもジャンプできる。みんなで一緒に飛ぼうぜ、レースエースと。